Okay, hello Ningen Nominasan. Kali ini kita akan reaction untuk Sparking Zero ya. Yes sir. Kita mau reaction Sparking Zero ya. Jadi aku lagi enggak sehat aku, Pak. Cinco battle. やっていただきましょう. Enggak sehat, Pak. さあ皆さんこんにちは。本日はドラゴンボールスパーキングゼロの発売日公開を記念した特別番組ご視聴ありがとうございます。Bagi yang enggak ngerti bahasa Jepang bisa aku bantu ya. 遊べる要素隅々まで紹介する番組で。Di sini kita akan showcase untuk Sparking Zero ya. 本日の番組一緒に盛り上げてくださいますゲストの皆様ご挨拶いただきましょう。まずはシャガさん、こんにちは、シャガです。普段生配信してます。ドラゴンボールめちゃめちゃ好きで、もう本当に今日楽しみにしてます。サッカーや。よろしくお願いします。リマリニバ。続きまして、カズノコ。プロプレイヤーの中がサッカーいて。ビジラクーン所属のプロゲーマー、カズノコです。カズノコやね。ねえ、プロプレイヤーの中がや。打っていただきましょう。プロプレイヤー。そしてそして、ドラゴンボールファイターズ。スパーキングゼロプロデューサーの古谷さん。皆さんこんにちは。なにあたらプロデューサーのスパーキングゼロの魅力をたっぷりとご紹介できればと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして申し遅れました。本日司会進行は私百花両蘭が担当させていただきます。よろしくお願いいたします。 biasanya pembawacaranya sering di DMM ya。 すごい方々来ていただきます。佐賀さんはとてもドラゴンボールがお好きで詳しいという話をお聞きしておりますので、はい、本作楽しんでいただけるのではないかと思っておりまして、今回お呼びさせていただきました。ありがとうございます。なので、di sini akan lihat gameplaynya full dari Dragon Ball Sparking Zero。 sebenarnya tadi mau live ya pagi ya, tapi saya sakit pak。 saya bed rest satu hari pak tadi pak。 今回お呼びさせていただきました。saya enggak sehat ini pak hari ini。 すごいお二人来ていただきましたけれども、ちょっとせっかくなんでお二人のねドラゴンボールの思い出というかそういった話も聞かせてもらいたいなと。シャカさん、どうですか、触れてきたタイミングというか。ねやっぱまあ、aku lagi reaction。でも定期的に読んで。Sparking Zero ya。と同じ話を。あ、nggak bisa main game hari ini cuy。繰り返し読んじゃいたくなる気持ちありますし。そうです。はい。一個聞いていいですか、シャカさんもやっぱ髪。sambil ngertiin nanti aku upload di YouTube ini。水泳僕やってたんで。reaction。泳ぎながらその辺はもうあの空飛ぶ泳ぎ。ノリの感じで、まあその脳内でね。静かにスパーキングゼロリアクションね。やってましたね。カズノコさんもねやっぱゲームとしてもだいぶもう触れてきた時間長いと思いますけども、いかがですかドラゴンボールの思い出は。そうですね、やっぱドラゴンボール。カズノコ ini pemain pro player Dragon Ball Fighters ya。僕回ってたんで、なんかもう日本だけじゃなくて海外のドラゴンボール好きで。OK、アンセンジュカマオコルナ。OK。もうなんか普通にゲームというかもう本当ドラゴンボールでいろんな思い出もらってるんで、かなり感慨深い作品であります。一言で思い出はって言っても語り尽くせないぐらい経験値持ってらっしゃいますよね。これせっかくなんで古谷さんにも伺っていいですか。古谷さんどうですか。enggak ada subtitle lah。enggak ada pak。nanti aku ngertiin sendiri nih anjir。もうドラゴンボールがやっぱりもう人気の作品になっていましたし、もうちっちゃい頃は僕は遊びでドラゴンボールやってました。特にそうですね。aku ngerti bahasa Jepang。人間だったので、あのボールを使ってこうカメハメハとかってじゃなくて、やっぱ球体なのでビッグバタックを打ちたい。betul aku lagi live di TikTok ya。bagi yang jarang lihat di TikTok silahkan ya。こんなドラゴンボール好きな方がプロデューサーになっているといえばもうこれ安心感もぐっと増してきます。けれども改めて古谷さんにドラゴンボールスパーキングゼロご紹介いただきたいんですが、お願いしてよろしいでしょうか。もちろんです。ではご紹介の前にこちらの映像を見ていただければと思います。どうぞ。まあ、kita lihat dulu apa namanya videonya ya。 Bosman sama kayak di bawah sih。 Sparking Zero。Yes sir。 Gak beli pak。 Apa ini baru baru apa namanya trailer pak。 Belum rilis ini game。 Besok Oktober masih lama。 Reaction ini lagi showcase gameplaynya kayak gimana sih, lagi dipamerin。ini
入れなかったか。地球ごと消えてなくなれ。lagi nggak sehat aku cuy. Mau game, mau ngegame otakku nggak jalan cuy. Yes sir. Nanti ada mapnya Tournament of Power. Oke. 10-10 itu rilis bulan 10 tanggal 10. はい、見ていただきましょう。感想聞いていきましょうか。釈迦さん、いや、まず見ててどうでした？めちゃくちゃ面白そうでしたね。lagi nggak sehat aku kak。僕がね、あの、satu hari tidur doang aku。数々、こういろいろですね。masih sakit ini aku。実際にゲームでプレイしたときに、どういう感じで自分が体験できるのかなって楽しみになりました。ini lagi reaction ambil ngertiin bahasa Jepang ya。釈迦さん目めちゃくちゃキラキラしてますからね。もう、すげえ良かったんだな。lihatlah。ini penting。aku sebenarnya agak pusing ini。そうで、いやもうグラフィックがすごい。ini penting。なんで tidur lagi aku cuy。戦闘の迫力とかもすごい再現してるんで。なんか本当に対戦ってなったらどういう風になるのかっていうのがワクワクしますね。これはご覧になってもう早く紹介したいとかまたいっぱいいると思いますんで、改めて古谷さん、ご紹介をよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。それではここからは改めてゲームのご紹介をさせていただきます。masalahnya kan nggak ada ya versi Inggris sih. jadi aku artiin sekalian. nanti aku upload ini pak. di YouTube. terus istirahat aku sih. 本作は前作であるドラゴンボール Z スパーキングメテオから約17年ぶりとなるスパーキングシリーズ最新作。jadi 17年ya. jadi game ini adalah game 17 tahun yang lalu. スパーキングシリーズ伝統のバトルシリーズ。yang mana dulu namanya Budokai Tenkaichi 3 ya.Ini rilis lagi, namun Hiki. Main VD tuh. Nanti ya, abis ini aku VD bentar. Terus tidur. Abis ini gak? Main DW5 pak besok. Emang iya besok. Gak tanya DW ya. Sabtu minggu itu bisa dibilang untuk istirahat timnya beda sih. Gak pusing aku cuy. Terus ini gambarnya keren pak. Mahal tapi game ini cuy. Aduh. Terus untuk seri ini tuh yang paling gigi adalah karakter yang banyak sih. Tapi kalau dulu yang mau main VD, ya nanti nyusul aku santai aja. ini paling setengah jam sih. Oke. 一部のステージに限られるんですけれども、バトルの結果や選択次第では見たことのない場面に。出会うことがあるかもしれない。ニアタワーエピストーリーやめてよ。さらに続きましてカスタムバトルになります。こちらはオリジナルのシチュエーションを楽しめるモードになっています。よい。中にはですね、ただ相手を倒すだけではなくて、さまざまな種類の条件のバトルをですね、楽しむことができるモードになっております。さらにこのモードではですね、なんとプレイヤーの皆様自身がですね、オリジナルのシチュエーションを作ることが可能になっています。よい。なんか、ビザワットシチュエーションというのはこうサーバーにアップロードして。世界中のプレイヤーに聞いていただけるので、ぜひとも遊んでいただければと思っております。で本作オンラインで友達とも対戦できますし、bisa main online ですね、歯を競うようなバトルもお楽しみいただけるように、bisa main juga on screen、ぜひドラゴンボールの挑戦者の中で体験を楽しんでいただけたらと思っています。結構いろんなシステムだったりしましたけれども、dimensional chamber doang。Seishun Tokinohe yaっておっしゃってたんで、perpolic time chamber し、どういう展開でそのシーンが見られるのかっていうのはすごく気になりました。そうですよね。まだそのあたりはやってみてのお楽しみっていうですね。いや、プロシーンや、プロシーンあったし、のてゲームイニーディプトガイテンガイシティカ。がすからんばじゃんやんまいんし。なんかじゃましまいんし。ランキングとかそういう形式あるんだったら、なんかやっぱそこで名を馳せたいというか、ここはちょっとやり込みたいなと思ったんで、この辺どうなってるのかちょっと気になります。ねえな、にしろまいんさましろにょっぱは。その子さんとマッチングした日にはもう気が気じゃないです。わあ、すごい人と当たっちゃったって。さあこうなってくるとご覧になってる皆さんもそしてスタジオに10分やよし10分実際にゲーム遊んでみたいですよね。まあそれはもちろんそのためにありがとうございます。今はおっぱいに
遊ばせていただけるとのことでございます。やった、レッツゴー。なのでですね、いろんなモードがあると思いますが、まずはエピソードバトルをシャガさんに体験していただきます。早速、はい、ありがとうございます。エピソードバトルや、ini kita akan di liatin main story mode。なるほど、どうぞ。今回かなり序盤のステージをプレイしていただくことになります。はい、はい、じゃあカメハウス、はい、一応このステージではこういった、物語の流れが分かるこの導入パートのようなものから始まります。へー、いや、ini story-nya ya。 ini ketika Saiyan Saga ketika Piccolo datang ya di sini itu setelah Raditz itu menculik Gohan。Mengapa kamu di sini? Itu. Itu.Diajak, ayo, karena belum tentu menang itu Goku sendirian, Pak. Itu. Karena Goku sendiri lawan Raditz kalah, cuy. Makanya di sini ada pilihan untuk ikut sendiri atau gimana? Pilih yang bareng Raditz saja, cuy. Sendirian aja, cuy. Nah, story-nya kalian tahu sendiri kan? Nah, Bulma nyariin Dragon Ball-nya yang ada di kepala Gohan. Ini kita udah tahu sih sebenarnya sih. It's okay, kita lihat lagi. Karena saya belum bikin bahas-bahas untuk ini ya, nanti sekalian lah.Bisa nonton ini untuk bahas-bahas semuanya ya. Bagus ini. Jika kalian ingin lihat story-storynya, mending main Kakarot lebih lengkap. Tapi ini what if-nya yang gigi sih. Anjay. Nearly Goku ya.Pakai sepatu dia. Misalnya kame itu. Ternyata pengen lihat, tapi ini battle sih. Sama wa warida.Ya, ini story-nya ya.Kalau ini Goku lawan Raditz sih auto menang Goku sih. Auto menang Raditz sih. Makanya di situ ada Piccolo, Pak. Mana mungkin Piccolo mah irun sumon ne. Ini battle-nya ya. Anjay. Bisa main enggak itu, Pak? Saka deh. Oke, oke. AI-nya cukup strong. Oke, oke, oke.Ini gameplaynya kayak yang di PS2 sih 100% ya. Kalau nggak 100% ya oke, okay, dia bisa banting. Itu Majet XX. Botnya kuat, cok. Botnya terlalu kuat ini. Dia main difficulty apa ini, Pak? Naruto mainan apa Naruto? Naruto itu yang terbaik game PS2, Pak. Yang depan-depan. Kalau yang 3D itu game jelek. Game 3D itu enggak gigi, Pak.
応戦闘しながらカザウントナルトやどんどん進んでいくような形でまだまだ甘いなナルト PS2 は良い必殺技をという話も心から上がっています。2巻でピコロやはいこういったところもですね進行しながらのバトルになっています。あねこわっちょい AI にゃちょい terkenal sih, emang AI Parking Zero atau Budokai Tenkaichi itu strong strong cuy. Kan difficulty Z aja belum tentu menang pak. Itu bertahan ya, dibanting itu harusnya. Apakah kan meledak visinya? Mungkin sih. Ini game PS5 masalahnya.Aku aja main Tekken aja meledak gitu. Main Tekken aja nge-lag aku ya. Harus kualitasnya diturunin, Pak. Oke. Ternyata nggak harus mati ya, ternyata. Ada misi untuk ngurangi nyawa doang. Ternyata waktu dengeran. Oh, musuhnya menghindar-menghindar mulu katanya.そうですもんね。いやね、そうですね。めっちゃ楽しかった。今の戦闘でなんか伝えられること他にありますか、古谷さん。そうですね。ああいった形で戦闘中にリアルタイムにあの会話も行われていったりですとか、物語が進んでいくような形になっています。ただ今あの戦闘としては食い止めるというところではまあうまくいったかと思うんですけれども、このバトルに関して申しますと、また別のパターンもあったりしてですね、倒すとか。Kalau ada apa, cuma ada tiga tingkai mau milih untuk mau apa. Bisa melihat story yang beda. Tapi kalau kita lihat itu, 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 kalau kita lihat itditabrak ya. Ijimeruna. Oke. Ini ketika ini Gohan auto strong ya. Pas ngamuk ya, makanya Gohan itu gigi pak. で一部のシーンなんですけれどもあのぜひここで右スティックをしていただけたらなんですけれども実はあのキャラクターの目線でというところでストーリーや僕が見ているねえパケカメラプロスプロスン、はい、すごいなあ出た何マカンコーサポーはいまさにこ怖い体験することができます撃たれちゃう大丈夫かなまずい怖いなこの目線怖いっすねちょっとドキドキする悟空の体感をというところでうわこの画角でこのシーンを見たことないっすね確かにうわ初めて見たちょ待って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 マガンコーザッポーやばいうわうわうわやばいチャコさんがゴクマティはいいわマジかよすごいねチャカさんがラディッツと一緒に完全に今打ち抜かれましたマジかよ。ちょっとキャラクター目線の体験でどれここまでしたの今回は。ルシアピコロや。LF。楽しいな。マカンコサッポ。いいことを聞かせてもらったぜ。来たこれ。これまでの状況はすべて遥か宇宙にいる。Nanti ada Saiyajin yang datang ya。Yaitu Vegeta dan apa ini。で今回ちょっとあの、はい、まあ先ほど申し上げた通り今回原作の流れとなりましたのでまあ元通りのこのシナリオが今だと流れているというところです。じゃあこの後ねベジータとナッパがやってくるんでしょうね。ぜひですねプレイされる方はあの悟空だったりの気持ちになりきってこのバトルはどうちょっと頑張る。僕自身は latihan sama si Ano si Kayo Kayo sama dengan Piccolo ini latihan sama Gohan.さんのエピソード的にも、うん、いやで今考えてたんですけどだってこれ一人で行ったりとか倒したりしたら、それこそ悟空が死なないってことじゃん。そしたらご飯がピッコロに連れ去られて修行されないんで、あ全然変わってきちゃう。いやわかんないですけど、まあもしかしたらね秘訣そこにあれするのかもしれない、はい、収束するのかもしれないんですけど。そういう。そしたらもうすごい先の未来までなんか変わりそうで、どうなるんだろう。Dikil ya, dan ini selanjutnya
ベジータだなパイ。だいぶプレイしてる様子も数の子さん羨ましそうですけども、見てて楽しそうですねこれ。知ってるストーリーだけどなんか違った目線で見れたりとか、この辺はなんかそのドラゴンボールの作品自体がすごい好きな人にもなんか新しく楽しめるっていう。untuk penggemar Dragon Ball this is luar biasa ya。古田さんもいろんなことを教えていただきつつ、そして釈迦さんも素晴らしいプレイングありがとうございました。ありがとうございます。続いてはお待たせいたしました数の子さん、はい、ここからは数の子さんにカスタムバトルに挑戦していただきます。はい、カスタム今回はですね、すでに釈迦さんにカスタムバトルのシチュエーションを作成していただいております。はい、その作成していただいた釈迦さんの作ったシチュエーションに数の子さんが挑んでいただきます。カスタムバトルやんまなピザティシェアになっております。無理でしょうね。オンラインね。難しいのにしたんですか。まあ結構難しめに、はい、させてもらいました。じゃあ早速ですが、挑戦の方に。いや、マリオメーカーは。お願いします。はい。ビキニストーリー sendiri。これね、もう本当に作り込み要素がすごくて、もう多分やろうと思ったら、もう何日でもかけて作れるぐらいたくさんあったんで、もう今回かなりシンプルにはなったんですけど、その分難しい。クリリンラワン。はい、させてもらいました。数の子さんだったらきっと超えてくれるだろうと。クリリンが強気なセリフ言ってるんですけど。クリリン vs. そんな弱いやつしかいないのか。フリーザ。フリーザに向かってクリリンが言う。こういう会話だったりですとか、キャラクターのこういう並びみたいなところもですね、はい、オリジナルで作ることができるようになっておりますので、はい、それをまさに今作っていただいて。ラインフリーザ、バカクリリン vs. ちょっと急いで設定したせいでこの BGM がすげえ陽気。そうですね。シリアスだったのに。強敵なのに。設定できるんですね。はい。いろいろと変えることができます。面白い。強気なクリリンのフリーザ戦ということで、はい、クリリンで勝てるかな。え、強っ。 OK、ボッチャーストロングね。これどうなんですか、これ難易度。いやいや、まあそれなりですよ多分。あ、え、減りすぎ減りすぎ。ちょっとデッピムや、勝てるのこれ。バラキーデッピムや、強すぎかもしれない。裏で見ていたんですけど、かなりの難易度は高めの設定を。いや、エル赤それとんどにしきや。これ繋がる？繋がってるけど、釈迦さんこれどうやって勝つんこれ？これ勝てるの？容赦ない容赦ない。強い強い強い、マジで強いぞ。トロンバッチョ AI ねじ。タミを返していただければ。負けたこれ。マティール。ちょっと強すぎましたよねこれ。これストロング。AI ね、クワッツァ。負けた。いや早や。強っ。うわ。一旦お疲れ様でした。これね、はい、まあでも言うてちょっと、あ、本当ですか、はい、高い中で低いぐらい、はい、あ、本当、え、ご自身でプレイされました？してないです。ちょっとめちゃくちゃ強かったけど。ビサージ自分はね、それ感動。すいません、ちょっと強すぎました、フリーザ。いや、強すぎました。それ感動、あの、リリーさん言うてそんなに強かったんで。あ、そうなんですね。ちょい下げぐらい、十分に強い息ですね、今の。カズノコさんのリベンジマッチ、はいはい、やっていきましょうか。頑張ります、はい、お願いします。お願いいたします。自分でやってないもんな。でもカズノコに覚えなきゃ。そこやめ、もうだいたいこんぐらい、その手前の難易度でやって、はい、じゃあもうこんぐらい上げたらちょうどいいだろうな。あ、なるほど、思ってたより強かったってことですね。はい、これ言うからダメなんじゃないかな、大丈夫かな。確かにでも結構細かくできるんですよ。あ、そうなんですね。その強さもなんかそんなもうね、2、3段階でエンジニアさんとアゴとんでもない数あるんです。へえ、面白。なんか元々のキャラさもあるんですよね。そうですね。あのキャラクター自体、当然あのクリーンとフリーザー比べるとちょっとフリーザーは強い。Yeah, by the way, jika kalian ingin membantu saya untuk mengisi atau membeli Sparking Zero, silakan ditunit. 当たりますよ、釈迦さん。当たる当たる。攻撃当たります。ダメージがでかい、ちょい。フリーザーちょい。えらい。来た。OK OK、コンボね、OK。プロ。うまいわ。ありがとうございます。いろいろとコンボ使っていただいて。ナイス。すごい。でもさすがフリーザ全然減らない。That's good。 全然余裕そうっすね。うわ、戦闘中にもですね、今あのちょっとしたセリフが出てたと思うんですけども、はい、ああいうのもあの実はこのオリジナルのバトルでは設定することができますので。OK、まあ、ヒンダーディブラガンや。OK、ナイス。今で言うと、実はこのバトル、時間制限みたいなものですね、あの事前に設定。OK、ニカス、ロコビサマイネには。はい。なので、その条件をちょっと踏んでしまって。ボカンパチッタイドチョイ。えっと、サモアプロプレイヤーと。Pro player e-sport fighting game. Satunya itu pro player tembak-tembakan. Saka FPS ya. Oh, betul. Ini adalah skill. Oh.
やばいな。でメカニックやったウラ。フリーザ、コンボがちゃんと強いですね、フリーザ。え、なんだこれ。itu kan Kazunoko itu。プロプレイヤー Dragon Ball Fighters。ちょっと時間が。え、時間超えてしまった。あ、時間切れだこれ。時間切れ。99,999。えはい。あのこれはね。カラハンジ。そうですね。こちらの難易度だけじゃなくて、事前に設定された制限時間を。ウリトライ様、サトラキペケ。はい、あ、俺が悪いみたいな。そうですね。kalah lah. Difficulty full pak. Difficulty full itu sulit sih. Bahkan untuk PS2 aja sulit itu. Aku aja kadang main Dragon Ball butuh kayak 4 aja mati pak. めちゃくちゃ面白いですね。実際あのいろんな苦戦は強いられたと思いますけど、カズロコさんやってみていかがですか。そうですね。いや本当になんかいろんな難易度調整とかもなんかすぐに下げれるし、まあ細かい設定とかもすごいできるんだなと思ったんで。Ini dia pakai kontrol apa ya? Karena ada dua kontrol ya, itu adalah kontrol yang legacy. Zaman kalian main PS2 sama yang baru standar. Kayak Xenoverse, game-game yang baru.いろいろ多彩にカスタマイズできるので、あのボイスの方はちょっと今回あのない状態なんですけれども、はい、そういったセリフのところはですね、文章であのしっかりと戦闘中にも出てくるような、そういった設定も多彩にできますので、もうね、セリフ、じゃあパラコプシングラキジョイ、古谷さんも釈迦さんもすごい楽しそうに話すんですが、やっぱ釈然としてない表情、まあまあそうですね、あの僕は、パリンがやめちゃうとジャメに、まあまあまあ、ちょクリリンでちょフリーザ難しいっすよ、いや釈迦さんが作ったでしょ、釈迦が、論破にゃわ、良い、一面を見せていただきましたね、カズノカさん改めてありがとうございました。Satu hari sehari yang tidur aku pak. Satu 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 yang tidur aku pak. Satu hari sehari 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 yang tidur aku pak.こちら15ポイント以内でキャラクターを選択していただいて対戦。jadi 15 poin doang DP-nya. Jadi ini mode di mana kalian bisa pakai karakter apapun sampai 15. DP. Jadi kalau kalian main Gogeta bisa pakai satu doang. Kalau yang lain bisa banyak. Pakai Saibaman dan lain sebagainya. Oh. Ya tuh. Super Saiyajin 3 ますけどこれ。いいじゃないですか。これ絶対強いっすよ。まあでもほら、それには2話は長持ちしないんで。それ再現されてそれあります。お、やばい。Ini bisa lihat yang mana pun boleh sih. Aku yang pertama sih. Lihat itu kombonya. Itu kombonya benar itu. ドラゴンダッシュのドロップ特殊して、かなりいいアクションですね。やべ、間違えた。やばい。OK、ナイスコンボ。間違えた。やはりこの DP の上ではこのスーパーサイジン3の悟空もかなり強いキャラクターになっていますので、はい、自力で戦っていくとなかなかベジータは大変なバトルをしていられる。ラタタマインコンボやんがバケスルスルス。でもじゃあ D カウンターすべなりにとバンディングね。もうバニッシングをですね、さらにあの真後ろ取られた瞬間にタイミングよく、はい、ボタンを押すことですね、さらにプロジができるというアクションがありまして、今早速できたので。ナイス。これラタタやんマインドラゴンボールあとユーチューバードラゴンボールで外もリアクションさもあば。シンプルにかっこいいですね。そうですね。素晴らしい。やばい、うまい。ナイス。バンディング。で、ini gameplay-nya kayak gini, Pak. Memang. Rata-rata. You can ga? Boom. Oke, oke, oke.Ubah jadi Super Vegeta da.オッケー。してる場合じゃないぞ。強い。ちょっと余韻とかないですか。ねえ、すかさず攻撃しかねえ。隙を与えない。え、ナイス。消した。すごいです。ほら、強い強い強い。マジで。え、シガスノコばっかり引いたや。上げ抜きを徹底的に。あ、なんだ。やべ、変身。何？カリザ出したね。カリザ何で？間違えた。わら。間違えた。Walah, jadi bis lagi coy. Gak ada waktu ya ini ya. Tapi gigi juga sih, mau kalian bis form juga gak masalah pak. Tetap setrom, tergantung pilot ya btw. Nah ini karakter keduanya ya.
まだこの後倒されてもまだ次がいますので。大神2話や。あ、逃げた、ブローリーだ。あ、でも後ろ取って。あ、でも後ろ取り返せた。気弾を打ってもですね、やはりちょっと弾くことができるので、ちょっとあれほど遠いところで打っていくと、はい、ちょっとあまりダメージを取れないという、でもこっちが気をつけて、いけ、オッケー、ナイス、ナイス、ナイス。やべえ、少し気をつけてながら戦っていただければと。でもあと少しですね、ブロリーも押してますよ。ブロリー、ブルーパーが。オッケー、オッケー、オッケー、よかった、よかった、よかった。Iki sekali ya, itu. Oh, spatter ya, ini spatter gigi sih. Batar gigi sih. Hitnya tinggi cuy. Ada yang tipe power sama speed ya. Super Saiyan Broly ya.どんどんパワーアップしていきますので。何が止まらんの？あ、ただ激バ。見せ場だったのに。イスポー中かや。うわ、うま。からの必殺。オッケーナイスコンボ。いい。オッケー。がっつり持ってきましたね。かなり巻き返してますよ。でも、バクバクやんカメラ、だ、リフィギュア、リフィギュア。オッケーナイス。そうですね、かなり DP の差はあるんですけれども。ナイス、ナイスカウンター、オッケー。いい試合になってますね。はい。やっぱスペシャルファイティングポスト取っちゃった。スペシャルファイティングポスト。ナイスカウンター。そうですね、かなり巻き返してると思います。あ、まずい、チェンジ、まずい、キャラクターチェンジ、まずい。ダンディカラクター。間違えたぞ。さあ、出てきました。なんだ？ドトンパ。結構鋭い攻撃なので避けるのが難しいですね。あ、itu dah hilang ya, clipping gambarnya。後に投げを決めていくというところで。ちょっとずる気候。ネオトリキム。おお、避けた。気候法や。バートはスピードあるキャラクターですので、回避能力もすごい高いですね。じゃあ、ちょバートが一番強いんだけど。バートストロング。あと少しのところ押し切れず。バート安心。倒してなこれ。オッケーオッケーオッケー。太陽剣オッケー。がっかり。ギリギリで粘りますね。そうですね。だけどうまくヒットさせることができると相手が見失ってしまうというですね効果があるんですけども。うわ、たまさちやばい。もう何？でもやばいもうパネ。プラテにゲームじゃい。最後のやつドクターゲロだ。ドクターゲロ。ドクターゲロ。Dokter Giro nggak bisa ngisi anu ya, ngisi ki ya, nggak bisa ngisi ki pak, tapi bisa nyedot ki jadi. Muzik, cepat, muzik. Sama-sama saya Dokter Giro. Yo, Android itu nggak bisa ngisi ki pak, kekurangan Android itu sih, dan harus pintar combo sih.Yo, don pak. Nggak disedot anjir.ずるずるずる。あ、やっちゃった。あ、吸収することができるので、はい。ちゃんと人造人間なので、そういったこともできたりします。あ、どうしてみさちゃんとやった？浮かすに打ってしまうと、なんかのタグを打ってしまうと。ナイスディフェンや。うまい。後ろ回り込んで。なんだ。お、投げが。ミスだ。やばい。お、カウンターですね。ナイスカウンター。ボケのカウンターを今決めて。ピンチを乗り切りましたね。なんだ、なんだ。よくわからん。スキルですね。これバフがかかっています。ステータスが上がっている状態です。バフや、バフデミック。やべえ、強い。カウンターがうまい。ギギギギ。ドトルギルギギ。かなりシビアのタイミングでボタンを押さないとですね、決まらないカウンターを今。ブロリー。連続で決めているので、高さの技術と高さがですね、見えない。ブロリーデミックやギギし。ブロリーと。ブロリー強すぎる。でもかなり人多いと思う。お互い。あ、スパークのものになる。やべえ、ステッカーだわ。強力な状態になってます。すいません。連続で攻撃する。フルパワーや。逃げた。逃げた。で、つながってんの？あ、よけた。うわ、よけましたね。おー、ミス。なんとか、もうかなりピンチですが。トラッキングや。あ、どう？釈迦さんはさっきバートの時も粘ってましたからね。はい、ここからの粘りがまだありますよ。どうなっていくかですよ。はい。楽
ただ和之子さんも待てたくさん時間時間時間ないよ時間時間ないよだからどうだ人造人間で隠れてる場所ないでしょおー yang menang malah Broly ya tapi itu gara-gara waktu ya 今回6分にさせていただいていたので敗残ながらリードしていた和之子さんのサイドの勝利というところになっておりますうわーくっそーiki maksudnya ulti bisa hindar nih ya ya iyalah tiap ulti beda-beda ya ada yang ultinya bisa tracking ada yang jauh yang paling blast ada yang enggak ada yang bisa tracking tergantung masing-masing sih round 2 nih round 2 ya Ashi Mr. Satan yo. Satan da. Kazuroko san. Deki shi ni Mr. Satan OP ni wa. Ya mo ore kanzen ni Gohan ne. Nana costo to 8 costo no tsume awase. Ora ni yoda. Oh, azoku hajimatta. Ora, ora, ora. Nani? Chotto chikado desu. A, Satan o tsukatte no ga Kazuroko san. Ora. Soshite Gohan o tsukatte no ga Saka san to natte. Hai. Uwa to ga. Ora. Nani? Sinko ya. Sinko ya. Machi. Sabigoku.やばいってなんかミササタン bisa ngilang ya. 飛べねえから。飛べるわけないだろサタンが。Tapi ミササタン gak bisa terbang。やばいやばい。危ない。遠くからこれ撃ったら。サタンはやっぱ飛べないんですかね。はい、サタンは特殊持たないキャラクターなので、あの自由落下してしまいますね。オラオラオラやばいやばいこれ。大変大変。何投げてんだこれ。ちょっと気候が持たないので、Lempar batu ba。石石で勝てんのか、最悪。ほらほらほら。おきだ、弾いてるっすね。待って、声優寄れないぞ、これ。寄れないぞ。レンバルバードは。おら。オーケー、ナイス。草田も伝えますので。はい。いけ。嘘だろ。うわ、ナイス。遠すぎて。トロルちゃうや。ほらほら。やばい、死ぬ。あ、でも、いいぞ、やばい。ナイス。え、繋がってる？あ、びっくりした。今のはまたスキルでバフですね。やばい、スキルバフや。ほら。なんだ？オラオラオラ。やばい攻撃してくれ。攻撃してくれサタン。あっという間じゃない。めっちゃサタンブッシング。カズロコさんゴールデンフリーザ。オッケー、ゴールデンフリーザ。入れてるやん。すごいカウンター合戦。やばい。かなりタイミングがシビアなものを連続で今決められていて。ゴールデンフリーザですよ。ゴールデンフリーザもやっぱ DP としてはかなり強いキャラなので、はいかなりいい試合になると思いますよ。難なくやばい。オーケー、ナイス。ゴールデンフリーザーやディバンダイマ。難易度が高い。30%後半ドワンバタン。すごいもう自由自在にやっていただいて、すごくかっこいいアクションしていただいて。ほら、マジか。マセンコ。マジでしょこれ。もうご飯が倒せない。Udah tifik itu, flipping tanahnya sih. Iki sih.相手のガードをさせない。やべ、めちゃくちゃ上手くなってる。ベスケミに。ナイス。そうですね。少しまだフリーザがリードする。ゲにゲームプレイヤーがキキる。やばすぎ。オッケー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 。Thank you by the way。強いですね。ワンストロング。しましたね。マジンブー。はい、三人目はマジンブーですね。なんでそれ強い。よし、さすがに。おお。あ、え、これは。ウルティメイト。解除してしまった。あれ？オブカンディング。ちょっとしたナメプというやつですか？これもしかして。ナメやがって。オラオラ。サルマジンブ。オラオラ。ゴハンストロングジュエ。サルマジンブ。マジンブゴハンが。やばい、間違えた。今から裏を取って。やばい、むせ。あ、ちょっと。ちょっと盛り返してきましたね。おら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 おパワーアップやのか。見て、ほらこういうポージングの前に。ほらほら。さやまんじ。いいですね。ini kalau kita breakdown banyak hal yang bisa dijadiin konten sih. Kalau tak lagi pushing. Cuk lah ya. Yuk besok ya. Gampang.
やったね、ここでやったところで、しかしご飯粘りますね、シャカさん。そうですね、相当寝ちゃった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 。今のスリーパーですね、実は体力を回復するスキルをあのマジブは持っています。やべ、はい、かなり大きく回復しました。ルーティメットうまく当たってる。やばい、来た、ウィーデンさん来た。すごい減る、すごい減る。うわ、めっちゃ減る。え、これこれ、どっか倒される。あ、やばい、なんとか。おー、なんだこれ。うわ、出た、やばい、捕まる。捕まえろ。うわ、捕まった。なんだこれ。あ、こっから入るんだ。ここで、お、よーし、あのデザインか。ゴジータだ。もっと強いんだが。ゴジータ。これ無理だろ。しかもスーパーの方のゴジータですからね。確かに、かなり強いキャラクターなので。ゴジータブルージョイ。シャカさん、なんとしても勝ちに来ましたね。やばい。ここで投げ。何？無理だった。これは。カズノコさんも5時に立ててきたらメンタル的にも心配な部分ありますけども、もう一ポイントもあとわずかなのでなんとか粘ってほしいです。やべ、いけ。あー、これ見つけた。フェジトブルーマイナフェジトブルー、必殺技で倒してください吉川さん。もう冷静な雰囲気で、何としても勝とうという。俺はそうっすよ、強いんだけど。ゲゲフェゴジータバガダフェジトラビ。お疲れ様です。オッケー、ナイス、フェリフッダン。もうけねにあんや。はい、はい、2試合目は持っていきましたけども、お気持ちはいかがですか。です、ね、まあ当然ですね、これはさすがに当然のキャラクターでしたね。なるほど、さすがに初っ端にだってね、空飛べないって言ってちょっと難しめの上級のキャラクターだったので、はい、難しいでしたね。でもうまく使えばいけるんですか。はい、そうですね、もちろんかなり DP も少ないので、はい、他のいろんなキャラクターを組み合わせれるという意味では有利に運べる部分もあるんですけど、状況うまく変える可能性もあるサタン。サタンはちょっと難しかったっていうのもあったんですけど、なんか純粋にシャカさんの方が上手くなってきてて、ちょっとなんか次きついっすね、多分。強いキャラを使わないと勝てなさそうです。日本選手した方が勝利ということで、はいはい、戦いは最終戦に持ち込ませていただきましょう。 OK、 誰がいいか。 OK、 何でかゲーム。さあ、それではやってまいりました。最終戦、カズノコさん対シャカさん。うん、あらかんじる。ピックアップされたのはビルス。ビルス様、これはカズノコさんが。ビルス様、そしてご飯を選んだのはシャカさん。継続。さあ、しっかり戦って。エブルムがビルス様、毎度よろしくお願いします。なんかこわんこわん、サッカー。ビルス様はだいぶ勝ちに来たなっていう印象ですけども、そうですね、かなり強いキャラクターではあるので、先ほどの負けがやはり少し悔しかったのか、ここで巻き返していただければと思っております。先ほどの戦いから続いてご飯を使ってきたということは、だいぶシャカさんもご飯使い慣れてる印象が、はい、そうですね、おそらくそう慣れていらっしゃるので、その流れをですね、今回生まれているんだと思いますね。あ、ビンゴンシリアライアルやんまなちラキラキザケティアビンゴンバーグプシングジル。強いぞ、このキャラ。やっぱりさあ、ビルス様をカズノコさんが使いこなし、ご飯を圧倒していく。まずまずまずしっかりとコンボをつないで。ナイス。まずい、うまいんだけどコンボが。そうですね、やはり弱いキャラであっても、今回そのコンボだったりとかアクションで、オーケー、フルパワーもできるというのも特徴ですので、はい、戦闘力の差が、こんにゃかんエペクト、しっかりと頑張っていただければ巻き返すことも可能ですね。体力ゲージ、ここから見るとなかなか差は大きくは、まだ、ナイスディフェンス。そうですね、いや、まあ、なんか投げたリードというところですかね。ナイス、当たるか、これめんどくさ。ちょっと遠いですね。しっかりとガードされました。ダブラビザディカルトゥイ、ダッツグー。うまっ。やっぱりこのカウンターだったりがかなりタイミングシビアですし、投げ抜けというのもかなりシビアな設定にはなってるんですけども、ナイス、ビルス様。起きているというところで、やはり相当なテクニックを持ちながら伺います。お二人は初めてね、これ今日プレイされると思いますけども、はい、それでもやっぱプレイヤースキルというか、そうですね、上級レベルの戦いが見えてます。ゲームは勝利っぱみたいなピランが、はい、初日とは到底思えない技術で、スピードオフディストラクション。危ない、やばい、しっかりと避けられました。シャカさん避けましたね、はい、ナイス。体力が危ないぞ。はい、先ほどリードしていたんですけども、かなり追い込まれていますね。
いやそれナイス爆発派でなんだ。ビジネス様が持ってかれましたが、スーパーサイヤ人ゴッド悟空や。ゴッド来ましたね。これはスーパーサイヤ人ゴッド来ましたね。もう何とこにか、これはこれはまたもうなどうなった、ドクロコさんの本気を今水中で隠れてる、触れて ini sih clipping untuk kamera udah di fix ini. Oh ya, tahu. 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 Tahu.逆に差し掛かろうというところですかね。ブルーカカロット。いいぞ。全力。ほら。いやうまい、マジか。うまい。いやもうタイミングよく抑えて発動しないカウンターなんですが、見事に決められました。うわすげえ。やばい。スーパーサイヤ人孫悟空。ゴッド。すごい。マジでうまいんだけど。すごい。後ろの取り合いが連続で。ロリオッページやべえ、これブロリー押してますね。あるぞ、ブリストロングや。OK、 カズノコさんが操る悟空が持っていくのか。やべ、怖くて。ナイス、スパーギルソでかなり危険な状況です。これしのげるか。ないやばい、これアッパイニジョウルティメットか。どうだ、オケルカー、あー、カラゴクバ、カラゴクバ、カスカブロリー、ブロケンブロリー、ジュイ、お見事でございました。お見事でございました。ありがとうございます。いやすごい、ゲゲゲゲゲゲゲ、激戦でしたが、シャカさん、今の気持ちいかがですか。やっぱり最初好きでバーターを使ってたんですけど、もう負けてから普通に強いキャラを使って、なんか後半はでも2人とも慣れてきて、後ろに回りカウンターですね。はい、高速カウンターですね。あれがこう応戦というか交互に起こるような展開が、ゲージコンタ、masalahnya untuk yang lawas gak bisa counter cok、 combo gak bisa berhenti kalau kalian noob ya。 瞬間のシャカさんの嬉しそうな表情も、いや嬉しいっすよそれは。だってただね、そこら辺の人に勝つだけだったらこんなに喜ばないですけど、カジですから。あー、そうですね、ゲームは恥。カズノコさん1 juta, walaupun pasti untuk base base game paling 600-an ribu, 600-700. 今回の戦いとしては、はい、もう負けてしまいましたが、お気持ちとしてはいかがですか。やっぱりいいプレイしてて、すごいなんか。Monggo ya, bantu saya untuk mengisi itu, beli sparking zero ya. まさにドラゴンボールだなと思ったんで、すごいなんかやってて楽しかったですね。バトルシステム的にもだいぶ後半になるにつれてどんどん使いこなして。Oh ya, untuk live saya live di TikTok ya. Lama musim liburan saya juga akan coba untuk stream pagi. Walaupun ya ini lagi sakit, semoga bisa sih besok sih. Semoga udah sehat lagi, cuy. そこになんかいろいろ読み合いが入ってて、まあ負けたんですけど、釈迦さんのそのこっちの攻撃の連携がバレてて、最後までコンボが決まらなくて。ね、コンボ gagal mulu ya karena gameplaynya diketahui pak.コンボを決め切るゲームだと思うんですけど、釈迦さんにしてやられました。いけずにゲーム全に読まれました、でもなんかあれ自分でカウンター決めようとしてるのに、いざ後ろに回り込んだらちょっとびっくりしました。回り込んだ。何しよう。本当に熱い試合を繰り広げていただきました、はい、お二人に改めて拍手を送らせてください。本当ありがとうございます。ありがとうございます。楽しかった。いやー、そろそろそろ、ゲームプレイだったりいろんなお話を聞いていきたいところなんですが、残念ながらお時間となってしまいました。エンディングに入る前にここで告知。Jadi ini terakhir ya, kita end akhiri juga live-nya dan kontennya. それではスライドをお願いいたします。ドラゴンボールスパーキングゼロの発売日が10月10日に決定。Dan Gigi ini akhirnya Jepang itu ngerilis di Steam ya. 予定しております。予約も開始しております。Di Steam juga ya, karena game Dragon Ball itu jarang rilis di Steam untuk di Jepang pak, dan ini GG sih, ini kemungkinan akan ada crossplay juga sih ke depannya, kemungkinan, karena ini Bandai juga kan, kita tahu Tekken sendiri juga ada crossplay juga kan,
アピレクシー。早期購入特典のご紹介です。早期購入特典はゴジータをはじめ、モクラシニャルニャジュガロールプレック、ロールペックニャル。プレイヤブルキャラクター1体を入手できる権利となっております。さらに、デラックスエディション、アルティメットエディション、サウンドアルティメットエディションなどには、アーリーアクセス券がついております。誰よりも早くプレイされたい方は必見です。詳細な販売形態および特典情報につきましては、ぜひドラゴンボールマーキングゼロ公式サイトをご確認ください。続いては関連情報です。はい。やはりアーリーアクセス機種からご紹介させていただきます。ドラゴンボールの世界に入り込め、自身のカスタマイズして、ini untuk Xenoverse。Oke, sekiranya itu untuk video kali ini ya. Thank you for watching. Ini akan diupload ke YouTube juga. Thank you. See you to the next one. またね。プレイヤーは世界の未来をかけた新たな戦いに身を投じることになります。今、ゼノバース2を遊んでいただいている方はもちろん、まだ遊んだことのない方も楽しめるストーリーに仕上げておりますので、これを機会にぜひ遊んでみてください。そして、そのシナリオでも活躍する新たな評価権を大魔リリースしたディキキシ。悟空ブラックはプレイヤブルとしても参戦。その他にも、ブロリー、人造人間18号、ビーデル、たくさんの追加キャラクターたちや追加コンテンツがあなたを待っています。フューチャーサガチャプター1をプレイし、ゼノバース2の集大成となる新章開始に乗り遅れるな。ドラゴンボールスパーキングゼロの詳細情報は V ジャンプにも掲載がございます。6月21日発売の最新号ではスパーキングゼロの情報を熱く扱っておりますので、ぜひこちらもチェック。そして最後のお知らせは、ボルトだけストローサルニャージ。最後にお知らせです。ダイマ完全新作アニメシリーズドラゴンボールダイマが2024年秋フジテレビで放送されます。本作は鳥山明先生が全く新しいエピソードを執筆された完全新作です。原作、ストーリー、キャラクターデザインの他にも、作中に登場する乗り物やモンスターなどたくさんの設定を書き下ろしていただいております。冒険とバトル、そしてミステリーが詰まった誰も見たことのないドラゴンボールの新しい世界にご期待ください。了解。それでは最後になってしまいましたが、本日参加されましたゲストの皆さんに感想をいただいていきましょう。まずは数の子さん、本日いかがでしたか？OK、タンネガレンドル上回るような綺麗なグラフィックと、まあ、戦いの読み合いシステムとかもすごい楽しかったんで、まあ、ぜひあの製品版が出たら釈迦さんにリベンジしてですよね、はい、ね、ちょっとプライドを取り戻したいと思います。本当ありがとうございました。いやー、こちらこそありがとうございます。大いに盛り上げていただきたい。バラさんがカラハンバ。続きまして釈迦さん、対戦はあのやっぱり数の子さん、でオンライン方もとろんっていう部分も面白い。本当にいいゲームで、もう読み合いだけじゃなく、もう普通に見ていて楽しめるその派手さだったりとか、アンダーモンとかしたろうし、まあやっぱあって、そこはすごく楽しかったのと、まあ、あと個人的には、はい、やっぱりエピソードモード、あそこを最後までというか、まあ、各キャラクターのエピソードを進めていったときに、自分がどんなエンディングにたどり着くんだろうというか、まあ、過程も気になりますしね。そこも本当に楽しみで、もう発売したらすぐやりたいなと思いました。おー、ドラゴンボールファンとしては、はい、ぜひやらせていただきます。Dia tertarik dengan episode mode ya. Penasaran apa story yang akan diperlihatkan.来ると思いますんで、逃げます、逃げます、お願いします。いや、そこをやり合ってください、まいこと。そして最後になりますが、プロデューサーの古谷さん、はい、お願いいたします。はい、本日は番組をご視聴いただきありがとうございました。ドラゴンボールスパーキングゼロは前作スパーキングメテオの正当進化作品となっています。スパーキングメテオル古谷さんが1、3マシマインナークビデオや、ジャリージャンルパウントチェックや、グラフィックやキャラクターの表現ビデオにはだだで YouTube パルパルやにんMenuju Sparking Zero. Sebagai pemain Dragon Ball terhebat di Indonesia. より楽しみが増えましたので、いろんな情報ありがとうございました。ありがとうございます。本日はここまでとさせていただきますが、最後はカメラで手振ってお別れとさせていただきましょう。皆さん、ここまでのご視聴、OK。ありがとうございました。ありがとうございます。皆さん、バイバイ。Lupa like, comment, subscribe.